京にある国立博物館所蔵の日本絵画のご紹介です。長谷川等伯が16世紀に描いた松林図屏風は等伯の芸術の頂点であるばかりではなく、日本美術の最も優れた作品の一つです。長谷川等伯は1539年に生まれ、1610年に亡くなりました。この松林図屏風は50代頃の作品とされています。その時期、等伯の後継者になるはずだった息子を亡くしています。この絵は障壁画の下書きとして描かれたという説があります。この絵を下書きとした障壁画は何らかの事情により描かれることはなかったのでしょうか。霧に包まれた松林の風景を描いています。松の絵ではありますが、それとともにそこに流れる空気を描いたということもできるでしょう。画面の半分以上の部分を霧が占めています。西洋美術で遠近法が確立したのは15世紀前半です。一番有名なのは線遠近法という、遠くにあるものを小さく、近くにあるものを大きく描く手法です。それ以外にもレオナルド・ダ・ヴィンチが定義していますが、空気遠近法というものがあります。それは手前にある方を濃い色、遠くにある方を薄い色にすること、あるいは近くにあるものを精密に描き、遠くにあるものを荒く描くことによって遠近感を出します。長谷川等伯の松林図屏風にはこの空気遠近法が用いられているように思います。濃い色で描かれた松は薄い色で描かれた松よりも手前にあるように見えます。奥に行くに従って松の色は薄くなり、ぼんやりと描かれています。この松林は等伯の生まれ故郷を思い出しながら描いたものだという説もあります。彼の記憶の中の松林はこのように少し遠ざかっていくものだったのかもしれません。私たちの目からも松は遠ざかっていくように見えます。日本画はその素材の性質によるものですが、とても脆く、描かれた当時と同じ状態が継続しません。今私たちの目の前にあるのは画家本人が目にしていた絵とは異なります。時代を経て松は薄れ、霧がより鮮明になってきたのではないかとも思ってしまいます。まるで時間の隔たりが描き込まれているような気がします。この絵は東京の国立博物館で通常年始の数週間のみ展示されています。